。お待たせいたしました。盛りゆきです。すいません、前の補佐お願いします。ちょっと前の補佐、はい、はい、前の方にお進めください。はい、はい、ありがとうございます。はい、前の方にお願いします。はい、ドア閉まります。ご注意ください。はい、ドア閉まります。OK かな。はい、発車になります。おつかまりください。止まります。お降りのお客様は ERT が停車してからご移動をお願いいたします。
はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。すいません、降車される方、開けてくださいね。はい、すいません。はい、ありがとうございます。はい、そうです。はい。じゃあ両枚ですね。はい。はい、ありがとうございます。はい。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい。大丈夫です。はい、はい、いいですよ。大丈夫です。すみません、詰めていただいて。はい、ありがとうございます。
ああ、大丈夫です。はい、大丈夫です。はい、はい、いや、いつもありがとうございます。はい、ありがとうございます。ここまでですか。持ってても速度がないとダメですね。はい、はい、はい、ありがとうございます。はい。あ、そう、はい、ありがとうございます。あ、はい、ありがとうございます。はい、よろしいです。ありがとうございます。ありがとうございます。3人、はい。はい、ここまでですか。はい、じゃあ、ここでお願いします。はい。はい、すいません、詰めていただけますか。前の方さん、茶葉さん、大丈夫ですか。ドア閉まりますよ。皆さん乗ったかな。はい、はい、じゃあ発車になります。すいませんね、遅れて。はい、発車になります。
ませんよ。もう一度お確かめください。足元にもご注意願います。はい、ありがとうございます。